がまたなるわこれ。
描いてくださったないですよでもね綺麗だった。美味しい。だしすごい出てるでしょ。うん。さばきがやるわこれ。うま。ナスうまい。おいしい。秋ナスの味するわ。秋ナスの味する。うまいねこれ。なんかね、その後にちょっと冷蔵庫で冷やしてもいけることが最近分かった、冷たいのも食べたいな。冷たくできちゃう。メモメモ。釣りはね、釣り堀よ。釣れるもん。あんなにずっとこだわってたの。
うまこれ。うまい。うまいですか。ゴーヤですよ、ゴーヤ。ゴーヤですよ。うまい。ちょっときれい。うん。これが一番美味しいゴーヤの食べ方かもしれない。これすっごい美味しい。ゴーヤ揚げたやつもしたわ。なんか最後の頃のさ、小ぶりのゴーヤもまたいいんだよね。ちょうどいい苦味かもね。ね、なんかちょっと優しくなってるよね。なんか体シャキッとするよね。もつ系が好きだから。スケが好きだよね、本当にね。昔焼肉とかもね、よくレバー食べてたね。冬瓜がいいね、これね。なんかね、今日すごい上手にできたもずくスープ。うん。うまい。うん。いや、めっちゃうまいわ、これね。だしだやな。だしだか。だしだはうまいよな。だしだのパワーが強力だったね。やっぱだしだは辛ラーメンに入れたりな。だしだね、最近よく使ってらっしゃるところをお見かけしますね。
今までのパンでうまっ深いっすやなこれ。やっぱ舞茸って美味しいよね。パセリブーケがすっごい大きかって、いやなんかさ、パセリってさお値段は一緒なんだけど、いい季節になるとサイズがなんか変わらない。実はパセリって何でも合うよね。美味しいなこれ。豆板ってすっごい美味しい。入れてもいいかもしれない。ね。シチューとかさ。シチューは美味しいね多分。私大根シチューに入れるのすごい好きだったから多分好きだと思う。また違う感じでいいよね。
今日も自信作のゴーヤ料理です。ゴーヤマスターやな。うまい。だいぶゴーヤ使いも慣れましてね。ゴーヤ使いマジでうまいよこれ。でも来年は1本にしようって。あ、気がしたわこれ。めっちゃ美味しくない？めっちゃ合う。うま。取るの遅かったからすごい種がね硬くなっちゃってるよね。味がすごい。味がすごいいいよね。だって全然硬くないよ。うん。美味しい。そうなの。目玉焼きも必ずつけてた。昔と変わんない。目玉焼きついてた方が焼きそばは幸せじゃない？本当に美味しい。なんか久しぶりに。でも昔ね、どんな焼きそばもこの作り方してたんだよ。エビ入れて、野菜いっぱい入れて、でひき肉で作ってたのいつも。